我々の神、唯一の神、我々の神、唯一の神、この世の中を見て理解するわかりやすいな神様のこと。我々の神、東の空に毎朝日の出、西の空には毎日日暮れ、教えているよ神様のこと。教えているよ神様のこと。我々の神。